道は新しいヨドバシビルに入る予定の東北初出店のスーパーがとても気になっているずんだもんなのだ。このチャンネルでは仙台周辺のこれまでの移り変わりをストリートビューを交えながら紹介していくのだ。前回に引き続きこのずんだもんが紹介するのだ。よろしくなのだ。さて今回紹介するのはここ富沢駅周辺。地下鉄南北線の終着駅であり車両基地に直結している富沢駅。今回はそんな富沢駅の周辺の移り変わりを見ていくのだ。まずは1945年から50年までの写真なのだ。ご覧の通り一面の水田。低湿地であったこの地域一帯は遥か弥生時代から続く田園地帯なのだ。さらにその前の旧石器時代からこの辺りは人々の営みがあり富沢遺跡として残っているのだ。長町南小学校の当初の建設予定地が調査により遺跡と被っていたことが分かり場所を移動して建設されたということもあったのだ。そして現在そこには地底の森ミュージアムが建ち遺跡をそのまま保管展示しているのだ。1970年代に入ると住宅が多く建設され始めるのだ。そして新たな川が誕生しているのだ。この人工的に作られた川は新猿川。元の猿川には名取川と広瀬川に挟まれた丘陵部の川が全て合流していたので頻繁に氾濫していたのだ。そこで水害対策のため猿川の流れを直線的にして名取川に流す工事が始まり新猿川が1965年に完成したのだ。元の猿川は今も旧猿川として残っているのだ。その後1984年9月に仙台市体育館がオープン。さらに写真では工事中だが1987年に地下鉄富沢駅も開業したのだ。開業前の仮称は泉崎駅だったのだが駅の場所が富沢や大野田という地名にまたがっていたため最終的には富沢駅になったのだ。そして現在かつての農地はほとんど見られず仙台市内の立派な住宅地の一つとなったのだ。ではここからは Google ストリートビューを使って富沢駅周辺の変遷を見ていくのだ。まずは2011年10月周辺に空き地が目立つのだ。2014年6月道路の形が大幅に変わったのだ。それに伴って周辺の土地で新たな住宅建設の工事が始まっているのだ。2015年8月商業施設の建設が始まったり駐車場ができたりしているのだ。住居の数も増え線路沿いに公園もできたのだ。2016年10月手前のアパートが取り壊され新たなマンションの建設が始まったのだ。向かい側にクリニックとコインランドリーがオープンしたのだ。2017年7月2018年5月線路の向こう側でマンション建設が始まったのだ。2019年6月マンション2棟が完成したのだ。2020年10月2021年7月ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録をしていただけると励みになるのだ。今後もよろしくなのだ。